ユグドラシルの完成は間近。一刻も早くオーディンを倒さねば。周りの幻影たちが厄介だ。このままではオーディンに近づけぬ。雪村たちはオーディンを目の前にして敵に阻まれているようじゃねえ。幻影はあの辺りから湧いているようだ。我らで幻影の元を立ち、チョウンたちを援護する。うひゃー、幻影どもがうようよしとる。歪みが進んどる証拠かな。しかも怪物たちまで我を失い暴れている。付近の敵を抑え込まねえ。神明落とし、敵を止める。なんと結界で行く手を阻まれているか。術者を打ち、道を開くのだ。我が召した。道は開かれた。皆私に続け。どうやら幻のショーンを増やしておるのはあの怪物のようじゃね。あの怪物を全て倒せば幻影も消えるか。いくらだ、葬るまで。オーディンに近づくにはゼウスの力がいい。そして倒すには腕輪の力が欠かせる。かの者たちが役目を果たせるよう幻影を片付けねばな。幻影の数が減ってきたよ。ああ、人間たちが頑張ってくれているのだろう。よくやった。そのまま行け。できるとは実に心強い。さっさとユグドラシルに近づきたいところだ。まずは付近の幻影をどうにかするのだ。世界を救うため必ずやオーディンを打ち果たさん。海の輩を名を兼ねするが相手だ。良い働き。その勢いに乗るのも一興だな。この世界、仲間も真田の槍で守り抜く。さあ、私が可愛がっていきましょう。チョウ、獣の相手にうんざりですわ。相変わらず凄まじいです。アイカの物の方も残しておいてください。この戦況、俺が本当に飲み込んでやる。海の輩を名を兼ねすんが相手だ。俺に任せよ。いざこの分事件と勝負。おことと軍略を戦わせてみたくなったよ。死なぬ、倒れぬ、屈さぬ。ご無礼ながら、これより乱暴を働きます。私と戦いたいのなら仕方ないわね。私が止めてみせよう。幻だと分かっていても仲間を撃つのは辛いものだな。超人殿もそうですか。私もつい切っ先が鈍ります。おう、良い働き。その勢いに乗るのも一興だな。通りたきゃ俺を倒していけ。
違う。力負けするなって。もはや足踏みする理由もない。前へ出るぞ。大したやつや。お前さんの力頼りにしとるで。幻影が一気に消えた。これでもう我らの行く手を阻むものはない。雪村殿、今のうちにユグドラシルのもとへ。待て、この先には結界が張られている。術者を探し倒さねば先には進めんぞ。急がねば術がなってしまいます。ここは手分けして術者を探しましょう。偉人についえよ。ますます歪みが広がっている。急ぎ、俺が探し出さねば。さて出番かね。わしは向こうを探す。かっこいいとこ見せちゃうよ。わしはあちらへ向かおう。そんならわしは向こうを探したるわ。おお、見事の一言に尽きるな。お前がいれば勝利は疑いない。オーディンはユグドラシルの力で守られている。そこへ至る道がない。ユグドラシルに介入する隙があればよい。術者は一人ではない。全て撃たねば結界は解けんな。なんと勇ましき敵か。彼女、その作品英雄と呼ぶにふさわしいぞ。ここまではうまくいっています。残りの術者も倒しましょう。結界が消えた。行けるところまでユグドラシルに近づくぞ。人間はまだ諦めていないのか。ここまで圧倒的な力を見せつけられながら、なぜ、いや、彼にはそうだろう。私が見てきた人間たちなら。ここまで成長すれば十分よ。ユグドラシルよ。あと一歩で願いが叶う。術がなる瞬間、全力で奴をこの世界に縫い止める。それで復讐は終わりだ。終わりなんだ。さあ、全てを我が手に。今よ。さあ、神を討ち、新たな物語を紡ぐのは人の役目だ。行け。人間の手でこの物語を終わらせるのだ。貴様、自分のしたことが分かっているのか。私にも正直分からないが、彼らの命をここで散らせるのは惜しい。人間なぞにほだされるか。奴らと戦わせてくれ。嫌というほどな。この私を裏切った。ただで死ねると思う。死してなお私のために戦うのだ。何を。バカ、この私。
終わったのか。